サンバだ。4人。すごい。これ好きじゃない。難しいね。大丈夫、パパが綺麗に撮ってくれてるはず。やっぱり最後高島屋だ。バラのマーク、バラね。違う。ただいまの花火は横浜高島屋のご協賛でお送りしました。スタータイムは創価学会神奈川文化会館のご協賛